列車は4両です。文書にご来場いただきまして誠にありがとうございます。私は皆様のご案内をご担当させていただきます坂本と申します。どうぞよろしくお願いい
たします。これからおおよそでございますが、70分ほどお時間をいただきましてご案内をさせていただきます。まずご見学に際しての注意事項などでございますが、大きい荷物は置いていただいています。雨具の方はお持ちの方はそのまますみませんがお持ちいただくようになりますのでご参加くださいまして誠にありがとうございます。本日日曜日の午後の部のセミナーは宮城京キーモルトセミナーとなります。このセミナーを通しましてこのキーモルトとは何なのか、また竹鶴スピリットなどもですねご体感いただき、お家で2回ウイスキー飲んでいただくきっかけにもなればと思います。90分間ご案内担当させていただきます大久保と申します。どうぞよろしくお願いします。全体の流れですね。まずこちらでこの後宮城京についてと紹介のビデオをご覧いただきます。その後蒸留所内見学終わり次第またテイスティングとなりますので、皆様のテーブルにはちょっとあらかじめご用意してますが、今しばらくお待ちいただければと思います。製造の見学を通して改めて今日のキーモルトとはこういうふうに生まれてくる、宮城京の味というのはこういうふうに生まれてくるというのをご体感いただければと思います。主体となるのは今日のセミナーの内容にもあるようにキーモルトと呼ばれる、シングルモルトシリーズ4種です。テイスティングシートの上の G と書いてあるのがシングルカフェブレンドウッディアートメロと呼ばれるものです。こちらは主原料を穀物の主原料としたグレーンウイスキーというものですね。主体となる原料がトウモロコシとなっています。なので、このグレーンウイスキーというのは、ここ宮城京蒸留所内で生産しているものなんですけども、モルトウイスキーとある意味対となる味わいということで、そのいろんなウイスキーの体験というものですね。では合わせまして本日グレーの方もご用意させていただいています。このセミナーご参加にあたって20歳未満の2、3分の方、この後のホームページに記載しておりますので、皆様クリアされているということでご参加いただいているというところになります。ただ運転される方のご参加は可能ですが、飲むことはできませんので香り体験となっております。こちらのセミナールームも含めまして